年末ですね。いよいよそう、年の瀬ということで毎年恒例のやつやっていきましょうか。題して第3回時計ワングランプリ2024。はい、今年の新作腕時計の中からナンバーワンを決めようというこの企画、3回もやっているのかという疑問は置いておいて、毎年この時期恒例の企画にしていきたいですね。はい。で、本題なんですけど、この企画のために今年1年間の動画を振り返りつつ、どんな新作があったかななんて調べてみたんですが、新作モデルといえば4月の Watches and Wonders じゃないですか。その時発表された新作を見た感想として、今年は静かな年という印象でしたって言ってましたね。確かに全体的に見て印象的なモデルが少なかったように思っていたんですよね。特に象徴的だったのがロレックスのスポーツモデルで目を引くものがあまりなかったこと。まあそういう次第だったので、今年は不作なんじゃないかと思っていました。で、そこから今に至るわけですが、これは撤回させていただきたい。正直すまんかったというのもですね、振り返ってみたら意外と取り上げたいモデルがあったんですよね。もちろん Watches and Wonders 以降に発表されたモデルも多いんですが、とにかく今年もそれなりにいい新作に出会えたということで、私は幸せです。行こう。そんなわけで、この喜びを分かち合いたいという気持ちで時計ワングランプリやっていこうと思います。はい。それでこの時計ワングランプリなんですけど、名前から察するに M1 グランプリの時計版やるのかと、そう皆さん思われるかもしれません。ちなみに本場 M1 だと数人の審査員の審査を経て数組から1位を決めるような流れになっていると思うんですが、時計ワンはですね、やり方が違うんですよね。時計ワンは私のこの競技会の会長としての権限をフルに使って純度 100%、 混じりっ気のない私の独断でナンバーワンを選びます会員の皆さんの異論を挟む余地はありませんのでよろしくお願いします。はい。という感じで今年のナンバーワンを決めていきたいんですが、とはいえ先ほどの通り振り返ってみたら時計ワンの決勝のこの舞台に登場させたいモデルがいくつもあったので、どうやってこの企画を進めていこうかと思い悩みました。旅版。それで決めました。3つに分類して紹介します。その3つというのがですね、時計ジャーナリストの方が選びそうなモデルを5本、それ以外で気になったモデルを5本、そして私にとっての今年のナンバーワンと、この3つに分けて合計11本取り上げていこうと思います。びっくりするほど M1 の形式を踏襲せずにやっていきますので、まあゆるーく見てってください。そしてちょうどボーナスの時期なので、時計買おうかなっていう方の参考に多少なりともなれば嬉しいです。はい。では早速最初のブロック、時計ジャーナリストの方が選びそうなモデル5選やっていきましょう。これはですね、私が気になったっていうよりも、よくいろんなメディアで有識者の方が今年の5本を選んだりしてるじゃないですか。そこに出てきそうなモデルをジャーナリスト気分でチョイスしてみました。なのでこれそういうのにありそうっていう感覚で見てもらえると嬉しいですね。はい。では1本目なんですけど、1本目はこちら IWC のポルトギーゼエターナルカレンダーです。この時計バチクソすごい機能が備わってまして、エターナルカレンダーという名の通り2400年までウルー年のあるなしを判別して日付を調整してくれるんですね。で、さらにムーンフェイズの方は1日分の誤差が生じるのが4500万年後っていう破格のスケールでお送りしているんですよ。それでなんでこの時計を選んだのか、いやー確かにすごい機能が搭載されているっていうのもあるんですが、それだけではなくて、皆さんもご承知だと思いますが、先日今年の GPHG ジュネーブウォッチグランプリの受賞作が発表されまして、この時計が最も権威ある賞、金の針賞を受賞しましたね。ということで選んでみました。まあ GPHG の受賞モデルを選ぶって後出し感が半端ないですけど、逆にこれを入れないと成り立たないと思うので、そこには積極的に目をつぶっていくスタイルでやっていこうと思いますとはいえすごい時計であることは変わりないですからね。ただすごすぎてなかなか買えるモデルでもないっていうところはありますけどね。はい。ではでは気を取り直して2本目に行きましょう。2本目はこちら大塚ローテックの6号です。
このモデル GPHG のチャレンジウォッチ賞という3000スイスフラン以下の時計に与えられる賞を受賞して話題になりましたね。これも GPHG 関連かいまあ積極的に目をつぶっていくスタイルなので、これも勝手にありという解釈になってます。はい。それでこの時計の魅力をちょっと語りたいんですけど、私は大きく2つあると思っています。まず1つがデザインですね。パッと見てわかる通り、昭和レトロな機器を彷彿とさせるデザイン、これがいいですね。このモデルのすごいところは、新たな日本的な時計のデザインの解釈を提示したことだと思うんですよね。我々が日本的な時計のデザインで想像するものって、例えば和時計とか、あとは日本の風景にインスパイアされているものとか、そういう感じじゃないですか。そこに全く新しい昭和レトロ機器デザインという分野を開拓しましたよね。実に新鮮だし素敵だと思います。それから2つ目の魅力は機能なんですけど、この時計はレトログラードが使われていますが、それがいいですね。レトログラードって別に特別珍しいものではないんですけど、この時計のレトログラードは昭和レトロ機器風のデザインとすごくマッチしている。それがすごい魅力的だし、この機能をうまく使っているなぁと感じますね。バンクリフ&アーペルのポエティックコンプリケーションっていうライン、その中に橋の上の男女の位置で時間を示すっていうバチクソ情緒あふれるモデルがありまして、それにレトログラードが使われているんですが、私はそのモデルがレトログラードを使った時計デザインの最高峰だと思っています。で、この6号はそれに次ぐぐらいデザインと機能がマッチした時計だと思いますね。そしてこの時計のすごいところは、こんなに素敵なのに定価が44万円と比較的手を出しやすい価格なんですよね。とはいえ実は買うハードルが少し高くて、今のところ日本国内でしか購入できない上に抽選販売になっていますね。しかもホディンキーによると月産15本程度らしいですね。なのでしっかりめにプレネになっていて、海外のオークションでは150万円くらいで取引されたようで、実際のところは私も承知はしていませんが、ちょっと買いづらいモデルなのかなっていう印象ですね。はい。では続いて3本目いきましょうか。3本目はこちら、グランドセイコーの SLGW003 です。SLGW003 はグランドセイコーが誇る傑作 SLGH005 白樺の手巻きバージョンですね。このモデルは今年のウォッチズ&ワンダースで発表されたモデルの中で最も私の心にヒットした時計でしたね。それでこれまでの白樺との違いがいくつかあるんですが、まず先ほども紹介した通り手巻きムーブメントになっていること、これがグランドセイコーの約50年ぶりとなる新手巻きムーブメントだそうで、一応白樺のキャリバー QSA5 をベースに作られているんですが、 40% 近くが再設計されていて、なかなか良さげですね。特に注目なのが赤霊をモチーフにした小ハゼ、竜頭を巻き上げた時の動きが赤霊がついばんでいるように見えるのが可愛いですよね。あとは素材ですね。このモデルのケースには硬くて傷がつきにくく、色味も白っぽくて綺麗なブリリアントハードチタンが採用されています。これもチタンですけど綺麗な色味をしていますよね。あとは文字盤のパターンが変わっていたり、若干小さくなっていたり、レザーベルトになっていて、完全にドレス方向に振ったモデルになっていますね。ウォッチズ&ワンダースが全体的に静かなのもあって、特にこのモデルには注目が集まっていたんじゃないかなと思います。はい。では続いて4本目いきましょう。4本目はこちら、カルティエのトーチュモノプッシャークロノグラフです。これ評判良かったですよね。このクラシックな顔つきのクロノグラフ、しかもモノプッシャー、バチクソ好みの顔つきに新しいムーブメントも乗っちゃってるんですよね。いいなぁとは思いますけど、未完成限定200本、まあなかなか厳しいですよね。こういうモデルって普通に買えないので、私は腕時計何千みたいなのにあんまり入れてなかったんですけど、今回は専門家の方が入れそうなものってことで入れてみました。はい。では時計ジャーナリストの方が選びそうなモデル部門の最後5本目に行きましょう。5本目はこちら、パテックフィリップのキュビタス 5822P です。いやー、これは入れざるを得んでしょう。パテックフィリップの25年ぶりの新ラインってことで話題になりましたよね。私も今年こそ発表があるだろうってことでずいぶん前からワクワクしていたんですけど、いざ箱を開けてみるとなんというか賛否両論といった具合でしたね。
先日私も実機を見てみましたけど、なかなかのサイズ感でそこが特に気になったところでしたね。とはいえこの 5822P にはパテックフィリップにとっての新しい機能、瞬時送り式のビッグデート表示が搭載された新しいムーブメントが使われていて、技術的にも注目を集めたモデルなんじゃないかと思っています。まあいろいろ意見はあると思いますが、まだ発表されたばかりのモデルですし、今後さらにたくさんのモデルの展開があると思うので、私はキュビタスの新作を楽しみに待っていようと思っています。まあ買えないんですけどねはい。ということで、時計ジャーナリストの方が選びそうな今年の新作を5本紹介してみました。どうでしたか？なんかありそうっていう時計はありましたか？まあなかなか手に取りづらいモデルが多かったと思うので、そこが難点ですが、改めて見ると今年の腕時計界を象徴するようなものがちゃんと入っているかなって思いましたね。はい。そしたら次はそれ以外で気になったモデルを5本紹介していこうと思います。じゃあ早速1本目はこちら。もう時間が押してるって？いやー、ついつい長めにぺちゃくちゃやっちゃいましたね。じゃあ残りの気になった5本と今年のナンバーワンは次回後編で取り上げるということで、今日のところは解散にさせてください。最後のおまけはあるので、よかったら寄ってけやーってところで、それでは今日はこの辺で。みんなあったかくして寝ろよ。いやー、先週2周年動画を出しましたけれども、たくさんのお祝いコメントありがとうございます。ガチで続けてよかったと思いましたね。で、その中でも触れてくれた方がいらっしゃったんですが、しれっと新しい服にしちゃいましてね。今着てるこのパーカーなんですけど、これがなんとか自力で作れたので、ついついどやりたくなってちょうどいいタイミングだったので変えてみました。デザインはもう皆さんお気づきだと思いますが、某スケート系ブランドのボックスロゴ的なものになっちゃってますねいやー、最初なんでめちゃくちゃ簡単に作れるやつってことでやっちゃいましたね。しかし自分で服をデザインしてっていうかパクってしまったんですけど、それでも作って着るっていうのがなかなか面白かったんで、まあ今後もうちょっといろいろと作ってみたいなと思いましたね。はい。次がいつになるかは分かりませんが、その辺も注目してもらえると嬉しいです。それでは。